気にアクを出していきます。この石、丈夫な石なんですけれども、1回から3回ぐらい使いますと、こういう風にして亀裂が入り始めます。わかりますか？で、亀裂が入り始めたところから熱し続けたり桶の中に入れた時に割れていくことがありますので、石はね、亀裂が入り始めましたら海岸に戻して、何回も使えるように亀裂が浅いうちに海岸に戻して、こう周りを、表面を削るように、あの波打ち際でこう行ったり来たりさせて表面を削るような形にします。この後今取り除いていきますね。もともとこのお料理は漁師さんが始めたお料理です。こちらの石が海岸にあることから、漁師さんが浜辺で焚き火をしまして、その日漁で獲れたお魚を帰ってきた時にね、この焼いた焚き火の下で焼かれた石で取ったのが始まりと言われています。出した石でもまだ200度くらいはありますので十分、味付けしていきます。お味付けはお味噌になるんですけれども、家庭でも使われる米麹味噌になります。お味噌のこうちょっと緩いですけれども、お味噌だけでは足りない甘みを加えるのと、溶きやすくするっていう意味合いを込めまして、あの日本酒太平山というお酒があるんですが、そちらのお酒、煮切ったお酒を入れてあります。少しお味噌加減見ていただいて、はい、よろしければおネギ入れて仕上げに入りますので、どうぞ。熱いですのでお気をつけください。お味噌だけですね。あとはさっき言った溶きやすくするために日本酒は入れてあります。でこちらの方、生のおネギを入れてますので、最後にもう一つ石で石でネギを焼き付けるようにしまして、ネギの香ばしさを出していきます。で最後の石はこのまま桶の中に入れまして、と蓋をすることによっておネギが蒸されてしんなりします。で最後の石はこの蓋した状態のままですと保温効果になります。やりますので30分ぐらいは熱いまま召し上がっていただけますので、今皆様のお席にはお椀に岩のり入れてあります。そちらにお取り分けしてお持ちいたしますので、お食事中大変ありがとうございました。ありがとうございます。